デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このガイドでは、HP15sfq の換気ファンを交換する方法を詳しく説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。一般的に必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、ピンセット、そして静電気防止手袋です。これらを用意しておくと、作業がスムーズに進みます。次に、ラップトップの電源を切り、バッテリーを取り外します。この時、静電気防止手袋を着用し、静電気による損傷を防ぎます。外部からのホコリを取り除くために、ラップトップの外側を軽く拭いておきましょう。ラップトップの底面にあるネジをすべて外します。プラスドライバーを使用して、ネジを慎重に取り外します。外したネジは、紛失しないように安全な場所に保管してください。ネジを外した後、底カバーをゆっくりと外します。この際、カバーが破損しないように注意が必要です。底カバーを外すと、内部の構造が見えます。ここで、換気ファンを見つけることができます。ファンは通常、ケーブルでマザーボードに接続されており、さらに数本のネジで固定されています。これらのネジを外して、ファンを取り外しましょう。ファンを取り外したら、内部のホコリや汚れを清掃します。エアダスターを使用するのが効果的です。内部が清潔でないと、新しいファンのパフォーマンスが低下する可能性があります。清掃が終わったら、新しい換気ファンを取り付けます。ファンを所定の位置に置き、ネジで固定します。接続が完了したら、ファンのケーブルをマザーボードに接続します。この際、ケーブルが正しく接続されていることを確認してください。接続が終わったら、底カバーを元に戻し、外したネジをすべて締めます。これで、換気ファンの交換作業は完了です。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。さらに、義務のない専門診断を受けることもできますので、安心してご利用ください。作業が終わったら、バッテリーを再度取り付け、電源を入れて確認します。正常に動作することを確認できたら、作業は成功です。電話不要、移動不要で、修理前の見積もり提供も行っています。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。